うららかな春の朝早く、裏庭の小池に気づかれないようにそっと近寄り、さっと水面をめくってみましたら、すーっと消えてしまいそうに、ささやかな淡く切ない水の物語がしっとり濡れて、にじんだ文字でひっそり書かれてありました。それをこっそり読んでしまった私です。だから泣いているのです。